こんにちは、ファミリートリップです。今回はグアム編ラスト5日目から6日目をお届けします。サーカスを見に行ったり、ビーチで遊んだり、プールで遊んだり、5日目から6日目はゆったり過ごしました。久しぶりのグアムに行って感じたことや、グアム旅行でかかった総額、こちらも盛り込んでお届けします。それではどうぞ。グアム5日目です。5日目は朝食を食べた後にコーヒーとアサイーを買いにホノルルコーヒーに向かっています。 JP スーパーストアの中に入っているので徒歩で向かっています。お友達と子供たちはプールで遊んでいます。その道中に今回私たちがウエスティングアムで感じたことをタラタラと話している様子です。あくまでも今回私たちが体験した話なので、これから行く皆様が同じような対応を受けるかどうかは分かりませんので、ご理解のほどお願いいたします。参考程度にお聞きください。まずこの日はチェックアウトの前日ですが、今更ながらレイトチェックアウトのお願いをしました。チェックインの際に伝えることを完全に忘れていましたが、チェックアウト前日でも16時までのレイトチェックアウトが可能でした。フライトがあったので14時までお願いしましたが、レイトチェックアウトも割と緩い感じなんだなと思います。空き状況を確認することもなく OK みたいな感じでした。あとはタオルや水が足りなかった時、部屋から電話でお願いしても届くまでに結構時間がかかります。あとはフロントに要件がある時も基本的には並んで、そこで15分20分ぐらい時間を要することが多かったです。エリート会員用のデスクもいつも暗くてクローズ状態でした。これらは観光客が昔ほど戻ってきていないためなのか、スタッフの方々の人数が少なく感じるので致し方ないのかなと思います。もし部屋のフロアに清掃中のスタッフの方がいたら、直接声をかけてタオルプリーズだったりウォータープリーズって言えばその場でくれるので、そっちの方が絶対早いです。チェックインの際は細かくいろいろ案内してくれるとかはあまりなかったです。日本のホテルはかなり細かく丁寧に説明してくれますからね。日本のホスピタリティがすごすぎます。グアム編1日目から2日目の動画で話しましたが、チェックインの際私たちはこのような説明が抜けていました。ウェルカムギフト、清掃不要の日にちを設けて最大40ドル分のクーポンを付与。クリスマス特典のラウンジ無料です。友達家族はチェックインの際ウェルカムギフトをもらっていました。清掃不要のクーポンとクリスマス特典のラウンジ無料は案内がなかったそうです。ウェルカムギフトは友達家族がチョコを2箱もらったと聞いて言いに行きました。私たちはポイントを確か1000ポイントだったかな、これをいただきました。とにかくですね、スタッフの方々の云々ではなく、完全に人数が足りてないっていうことを踏まえて、もし希望や要望があるのでしたらすぐにフロントや電話で確認した方がいいと思います。あとは私たちに関しては12月25日はラウンジが全員無料で、全員ってラウンジアクセスついてる人に関しては無料で開放してますよっていうことなので、子どもの料金が35ドル1人かかるんですけど、それもいらないよっていうことでした。でそれも案内はなかったんで、チェックインの時は、フロントの人とちょこちょこ話したりとか、その25日の話もたまたまなんか全然違う話をしに行った時に「じゃあこれを聞いてる?」って「このことは知ってますか?」って聞かれて知らなかったんで、ぜひぜひ話して聞いていくといいと思います。でなんやそんな話をしてたら着きました。ウエスティングアムに宿泊してアサイーボールを食べたい方はこちらの店舗がおそらく最寄りでアサイーボールを買えると思います。ホノルルコーヒーは日本から確か撤退しちゃったんだよね。そうそう、一回ね撤退しちゃったんだけど、また復活した。確かね戻ってカムバックしてくれた気がしますよ。そうか間違ってたらすみません。ホノルルコーヒーのファンの方もいらっしゃると思うので、はい、近くにあって何店舗あったよね、近くにね。もうこの多聞地区の中で3店舗ぐらい確かあったと思います。コーヒーは美味しかったです。アサイーは美味しかったですか？美味しかったです。ちょっとちっちゃめ。そうですね、ちょっとちっちゃめです。こういったアパレルとかお土産のところにホノルルコーヒーがちょこっと入ってます。
そうですね。取り扱ってるブランドは結構モード系のブランドが多いですね。すごいセンスが良い感じがいたします。20% オフになってたんですけど、これはクリスマスの売れ残りかわかんないんですけど。ただこれ、結局円安の影響を受けて、多分一緒か、日本で買うのと一緒ぐらいか、なんなら多分高いぐらいな気がします。そうですね。この黒のパーカー200ドルだったので、3万5千円とか、3万8千円ぐらい。ちょっと私もこのブランド持ってないので、もう詳しくないんですけど、皆さん比較してみてください。はい。プールでのんびり遊んでます。ここは子供用のプールで、確か水深が90センチ、3フィートっていくつですかね。ちょっとわかんないんですけど、とりあえず足がつくところで遊べます。ウエスティンのプールはスライダーだったり、バスケットゴールだったり、子供がこう遊ぶような遊具は基本的にはないので、ボールだったりとか浮き輪とか持参した方がいいです。プールの真横からビーチに出られます。ビーチは比較的人が少なくてすごい落ち着いていました。ただ椅子、ビーチパラソルだったりとかはもう本当に両手で数えるぐらいしか確かなかったので、もしビーチチェアを使いたいなら朝早く行って場所取りしておいた方がいいと思います。これがビーチパラソルですね。ここは無料です。ただシュノーケルグッズとかカヌーとかのレンタルのところがあったね。そうだね。ビーチのところに。その辺は有料です。こちらの画面右側にジャグジーがあるんですが、ジャグジーは稼働していないです。奥の方にもジャグジーありますが、そちらも稼働していないです。で、ここはなんか夜バーベキュー場になってるそうなんですが、お昼は皆さんここで飲んだり食べたりして普通に休憩してますね。お砂場グッズは日本から持参しました。グアムで買うとね、高いからね。100均で買わないと。そう。ただ、ウェスティンの売店にもお砂場グッズはちゃんと売ってました。あとこの砂場、ちょっとサンゴが転がってたりするので、サンダルかビーチシューズ持ってってた方がいいと思います。裸足で走ったりするとちょっと危ないかもしれないですね。5日目の夕方なんですが、ここからすごい変化があるんです。サンセット。ちょっと紫がかって最後は真っ赤になってます。そして海が逆に紫っぽい感じになってますね。スーパーサーカス PIC のホテルにあるサーカスに来ました。そう、前日の17時までに予約すれば各ホテルまで送迎があるのでめちゃくちゃ助かりますね。これ移動結構大変なので。PIC についてスーパーサービス行きます。いや PIC すごいですね、プール。子供連れ PIC 確定ですね。これは楽しいよね。テニスもあってバスケットコートもあってすごいな。さあ、そのプールサイドをこう抜けていってサーカス会場ですね。スーパーサーカスの会場に着きました。今回はベルトラという、アクティビティの予約サイトから予約して大人66ドル、子供33ドルですね。いい値段します。3万円ですからね。で、さっきですね、PIC の宿泊ちょっと調べてたんですけど、これ無料でついてくる宿泊プランを予約しても3万円ぐらいしか変わんなくて、さらに朝、昼、晩の食事とかもついてくるプランがあるので、PIC で遊び尽くすのはおすすめです。ポップコーン7ドル。で、一応持ち込み禁止みたいなことが書いてあった気がするんですけど、いっぱい皆さん持ち込んでました。ドリンクもフードも。
このスーパーサーカスの料金、私たちは通常席っていうのかな、席が何ランクかあって一番下のランクで取りました。後で VTR で出てくるんですけれども、席によって見え方の違いはそんなになかったかなと思います。VIP 席はこのように椅子の前に机がある席です。このリンクサイドの席が一番高かったです。子供は3歳以下無料、12歳以下は子供料金という風に設定されてました。リングサイドは子供料金とかないんだね。あ全年齢85ドルだね。そうですでね。も結構埋まってたよね。このリングサイドね。そう。やっぱみんなせっかく行くなら一番前でってなるのかな。そうかもね。きっと迫力は違うんだけど、見え方の違いはそんなに変わらないんじゃないかなと思います。もう見ていただくとわかるんですけど、会場もそんなに広さはないので、見えないとかいうのは、どの席でも全くなかったです。確かに。リングの一番奥の方はちょっと見にくいかもね。あやや後ろから見る感じになっちゃうかもしれない。そうですね。で、指定席ではないので、自由席になってるので、早く行ったら自分の好きな席を取ることができます。私たちもこれついてペイントする前に荷物だけ置いたのかな。うんだから19時過ぎぐらいに、開園20分前ぐらいに荷物置いて、それでもスカスカだったからね、最初はね。そうだね。それでうん開園ほんと直前で結構パーッと入ってきたので、うん気張って早く行かなくても大丈夫です。で、今回のサーカス、私が幼少期に外国でサーカスに連れてってもらって楽しかったなっていう記憶があって、子供たち絶対連れてきたいと思ってきました。すごい良かったです。やっぱり料金は高いんですけれども、パフォーマンスが本当にすごい迫力があったので、きっと子供たちも大きくなった時にお父さんとかお母さん、おじいちゃんおばあちゃんに連れてってもらって、海外のサーカス見たなって記憶に残ってくれるんじゃないかなと思ってます。確かに印象に残りやすいかもね、うんサーカスは。
今日はチェックアウト日で、これから子どもたちをプールと海に連れて行って、レートチェックアウト15時にお願いしましたので、1時12時過ぎ頃までプールと海で遊ばせていきます。あと清掃不要の特典で40ドルのバウチャーがあと20ドル分ぐらい残ってるので、ビーチのバーで飲みながらゆったりします今日は。であと子供たちおもちゃを買いに JP スーパーストアに行きますね。お昼はクラックとエッグをテイクアウトで持って帰る予定です。ウェスティングアムのいいところはビーチがホテルの目の前にあるところですね。よかったよね。そうだね。うん楽だね。砂もサラッサラだし、で子供がこう海に入っていってもそんなに深くないので、かなり遠浅ですね。左の方にちょっと見えてる方でも余裕で足つきますからね、あの辺でも。ほら小さいお子さんとかも全結然。構奥まで行けます。ただね、安全のためにプールで無料貸し出ししてるライフジャケットは必ずつけて入った方がいいと思いますが、足がつく場所で結構奥まで行けました。
ですっごいちっちゃい魚見えましたね。そうですね。海の透明度はあるね。だから肉眼で、魚が泳いでるのが見えるんで、シュノーケルつけなくてもお魚が見えました。で、ここは前の日も遊んでいたプールなんですけど、子供まだ4歳とか小さいので、深いプールの方だと溺れちゃう可能性があるので、足がつくプールはここだけですね。ミスティーズビーチバーに来ました。11時開店だったからこの時間に来てます。ピニャコラーダを注文しました。12ドル。気に寄ったんですけど、このバーからですね、爆音で音楽が流れていてですね、一切音声が使えないです、この辺は。本当にすごい爆音。この距離でもあんまりね、聞こえなかったです。この会話でさえも。いいよね。なんかそのプールサイドでこうやってお酒飲むっていうのも。飲みながら今回の反省だったり感想を2人で話してるんですが、音楽が爆音すぎて全カットなのでアフレコでいきます。今回友達家族と5泊6日グアムを旅行しましたが、グアムはどうでしたか？ちょっと下調べが足りなかったせいなのか、移動がちょっと大変だったかな、一番。まあ大変というか気にしないといけなかった、移動にかなり。というのは、赤いシャトルバスがね、うまいこと使えなかった。赤いシャトルバス時刻が決まっていて頻繁に来ないので、その時間もったいないなって言って結局タクシーを使っちゃったよね。そうだね。そうだからその2日間のシャトルバスの4人の合計金額で3日間か4日間ぐらいレンタカー借りられちゃう値段だったから、レンタカーでもありなのかなっていう。もちろん日頃日本で運転してなかったりとか初心者の方だとちょっと危険だったりするかもしれないですけど、日本で普通に運転をしてるんだったらペーパーとかじゃなくてね、日本よりもグアムの方が運転しやすいと思う。車線違ったりとか標識わかんないかもしれないけど、人もいないし自転車もいないし交通量もすごい少ないから、全然大丈夫だなって感じですね。で、免許証も日本の免許証のまま使えるのでいいと思います。ちゃんと保険だけしっかり入って、もちろん目的によるんだけどね。例えば結構アクティブにホテルの外行って観光したりとか、恋人岬っていう、ちょっとホテル街から離れたところ行くとか、チャモロビレッジ行くとか、そういうのをどんどん回りたいっていう方だったら、赤いシャトルバスだとかなり不便ですね。逆にホテルステイを基本にして、1日だけどっか買い物行こうかなだったらバスだけでもいいのかな。それからストロールだけ。年末に行ってみて気候はどうでした？気候はね、良かったです。日本の夏ほど暑すぎなくて、27度くらいなのかな。だから、T シャツで、室内は寒いので長袖を持って行って、で、海もプールも入れるので、暑すぎないっていう点では、すごく楽しめました。そうだね。この時期の日本はね、沖縄でも海とかプール、さすがに入れないからね。そうだね。やっぱりいいよね。そう、旅費とか考えてもね、年末年始の沖縄どのくらいかわからないけど大差ないんじゃないかな、きっと。フライト時間もね。そうだね。4時間くらいで着くしね。ウエスティンは私たちが予約した時は280ドルとかで、直前でこの前日調べても400ドルぐらいだったので、やっぱり円安で高いっていうのはあるけれども、沖縄旅行とトントンなんじゃないかな、5泊6日したらね。同じぐらいのホテルとか泊まるってなったらね、そんぐらいになるよね、きっとね。で、昨日の夜行った PIC サーカス、すごい良かったよね。PIC 自体が、もうこのホテル泊まりたいって思うくらい、プールも多くて、アクティビティも多くて、また次回グアムに行く予定なんですけど、PIC もぜひ泊まってみたいなと思いました。行きたい。行きたいよね。あれ絶対子供喜ぶもん。PIC は行きます。多分ね、グアムの中で子連れだったら、多分一番いいんじゃないかな。もちろん星野とかもあるけれどもね、リゾナーレもね、ウォーターパークというか充実してたからね、そっちもありなんですけどね、ちょっと場所がね遠いんでね、空港からちょっと離れてるので、アウトレットの方なので多聞地の方が移動しやすいからね。いやー、行きたいな、本当行きたいな。今からクラックトエッグに買いに行きます。西谷から今歩いてますね。で、帰りはそうだね、5分くらいじゃないかな。帰りはストローラー使って
あ、おにぎりセブン。ああ、近いね、2分くらいだね。そうだね。ディシタニ便利だね。おにぎりセブン近いですね。クラクトエッグ到着です。一応ディシタニからはストップウォッチ測ってたらね、5分ですね。5分で着きました。あ、まあそうだね、10分だね。ウエスティンから10分ぐらいですね。到着です。チリーズっていうチェーン店が、ファミレスチェーン店ですね。こっちか、入り口。どうでしょうか。ああ。ということで、Thank you。グアム最後のご飯はアサイーボールとエッグベネディクト、またメスクラドスでハンバーガーをテイクアウトして食べました。ハンバーガーで締めたくなってしまいましたね。ウエスティンのロビーで食べながらチェックアウトの準備と手続きを行いました。帰りもストロールを使って空港に到着しました。無事チェックインを終わらせて、これから搭乗ゲートに向かいます。自動チェックイン機がたくさん並んでいるんですけれども、予約番号などを入れてチェックインするよりも、行き先を入力してパスポートを読み取る方がすごい便利だなと感じました。私たちは今回成田に帰国するので NRT と入力して空港を指定してパスポートをかざすと自動的に予約が確認されてチェックイン手続きが可能です。ぜひ試してみてください。行き先を入力してパスポートのスキャンです。グアムカルチャーセンターになりますね。ロンシャン？ここ一番端っこ。星がついてる。あとビクトリアシークレットでね。ああ、あれね。カバンのところか。クロエ、トゥミ、ロエベあるんだ。フェラガモ、グッチ、パンドラ。なぜダイソンがある？バーバリー、コーチ、トリーバーチ、ロンシャン、マーク・ヤコブス、ビクトリア・シークレット。で、ラウンジはどこにあるんだろう。書いてないの。あ、書いてないの。書いてない。バウチャー。ああ、もうここでおしまいだ。ここでおしまいだ。少しお店を回ってプライオリティパスが使えるラウンジにやってきました。シャワーブースは一つあります。受付でタオルとかは多分貸し出してると思うんですが、私は見に来ただけなのでタオルとかは持ってきてないです。そして場所がなんと男子トイレ便器の前というこの場所、なんとも言えないですね。私たちは今回プールとかで遊んでたのでホテルのシャワーを浴びてきたので利用しなかったですが、あまりおすすめはできないかもしれないです。 JAL とも空間を共有しているんですが JAL 側には私たちは入れないので、そちらにシャワーブースがあるかどうかはちょっとわからないです。ラウンジのフードやドリンクは思ってた以上にあったというのが感想です。席数も結構ありまして、この椅子とテーブルタイプの他に奥にもソファータイプの席が結構広く取られています。カップ麺や先ほど映っていた餃子やクラムチャウダー、各種ワイン、
ウイスキーなどのリキュール、ビールやソフトドリンクもこの冷蔵庫の中に入っています。グアムの小さな空港にしてはかなり充実してるなと思います。フルーツやサラダ類、サンドイッチがあって、これはポークステーキですね。がっつりお肉あります。ライスがあって、これはホットドッグが作れるマシンですね。ソーセージが上でくるくる回ってます。あとパンとケーキ。ラウンジホッピングのためユナイテッドクラブに向かっています。ただいまの時刻が16時ぐらいです。しかしながら営業時間が13時までとなっておりました。ユナイテッドはですね、午前中にかなり集中しているのでこのようになっています。関空もセントレアも午前中、そして12時45分の成田行きに乗る人までがこのユナイテッドクラブを使えるんだと思います。なので夕方便は使えないのでご注意ください。ロレックス寄ってきました。全然詳しくないので在庫があった名前はちょっとわかんないんですが、5、6本入荷していました。そのうちの1本がこちらです。155円換算で360万円ダイヤ付きです。そしてこちらは5泊6日グアム旅行の総額です。成田空港で両替した際に160円だったので160円換算しております。グアム子連れ旅行ウエスティン滞在いかがだったでしょうか。参考になったでしょうか。皆さんの旅行のお役に立てれば幸いです。今年またグアムに行こうと思っていますので、おすすめのスポットや動画にしてほしいスポットなどありましたらぜひリクエストをコメント欄にお願いいたします。今回もご視聴ありがとうございました。この動画をいいねと思っていただけましたら高評価、グッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。